どうやって食うのかすげえ気になる。食べ方がわかんないね。初体験でしょ、初体験。その丼ぶり、丼ぶりと言っていいのかわかんない。具から何一応まあ混ぜ、混ぜ、とりあえず具食べないと、うん、混ぜ、はじめのせい。黒豚、黒豚からじゃない。この丼ぶりやばいわ。うまい、うん、よかったよ。もし混ぜたかったらこれで混ぜて。あー、すいません。あんたはうまい、うん、すっげー、めちゃくちゃ煮干しなんだ。いいな、煮干し。あ、すっげー、ご飯、ご飯だ、ご飯。え、米も入ってる、入ってる。え、麺と米、麺と米、炭水化物の大連打みたいな。おいべしするあれもないじゃん。最初からすごい。いいな。そうだ、混ぜられない。すげえ、うん、マジで荷物濃い。おお、ナイスだ、やっぱナイス。あー、うまっ、うん、めっちゃ美味しい。すげえうまそうじゃん、うん、やっぱうまそう、めっちゃ。やばい、一口でか、マジ。どんだけでかいの、やばいよ。食う本屋に集中した方がいいから、うん、やっぱり。
全然深いよね。めっちゃ深い。うまそう、すごい。チェンジはするし。うわ。ね、綺麗な人たちが本当に。すごいわ。あ、ふまっと出てる。ラグだから、ラグだから。すごいな、ガンガン。味変アイテム。トマトうまそうだな。トマト、うまそう、めっちゃ合うでしょ、絶対。絶対美味しい、これ。うまそう。入れようかな、煮干しラーメンに。さっぱりするんですよね。そうだよ、さっぱり。合うかも。そうだよ、煮干しの方があんま聞いたことない。いい感じ。確かにチーズとか、したらいい感じだね。うん。うん。ラーメン自体食べ終わりましたけど、やっぱ合玉いくけど。うん。俺も麺出てこなかったら。あ、食う。すげえな。すごいな。はい、すいません、どうもすいません、失礼します。うまそう、いいんですよ。
クさんって替え玉チャレンジみたいなしたことあるの、うん、ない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 んだ、うん、だけど僕の人はみんなやってるイメージあるよね、うん、そういうイメージ、うん、単純に興味あるのどんぐらいいけるのかっていう、何杯目ぐらいでスープおかえりするんだろう、スープって確かに3、4杯食ったら多分スープなくなるよね、なくなるね、なくなると思う、でも博多とか豚骨ラーメンでつけ麺状態にするから、ああなるほど、うん、ここからこうやって食うみたいな、多分新つけても2、3分ぐらい、もう替え玉チャレンジなのかラーメンチャレンジなのか分かんないよ、確かにもはやそれはそうだ、替え玉結構多くね、替え玉多くない
系の酸味がちょっと。あ、そうなの。濃い濃い感じの超ぴったり。確かに。チーズとかで入ってたら絶対合うよ、ね。間違いない。初めて見たかもしれない。味変アイテム、トマト。山根。あ、山根初めて見た。麺出てくるやばいな。おい、かけおい麺。おい麺だね。セルフおい麺みたいな。うまそうだね。これ。中央さすなよ。
にするの。嬉しそうっす。餃子どうする、食べる。あ、食べる。あ、いいよ、なんとか。うん、そうだよ、肉って言うと。そうだよ、大豆さんは。大豆さん醤油だけ。俺いつも醤油と酢だけ。全然いいよ、こっちもある。これ、酢はこれ。酢は昆布酢だ。いるマジでいる。
間の撮影の距離言うとあんま人の出ないけど確かに普通に県外行くもんね全然ガンガン仕事終わりとかそうそっか夜行ってんのか8時ぐらいに終わって向こうすぐ9時過ぎとかで食べてこっち帰ってきてなんか日付変わってたみたいなやばすごい仕事でしょそんなすげえどうも大体こう編集しないとやっパソコン出して座椅子で読み込み中にあ寝ちゃう疲れすぎ寝てるのかマジでいやお腹いっぱいと思ったらまあまあまあそうだよね朝ああ大体はいすいませんどうもお疲れじゃあ睡眠はちゃんと取れてるって感じ意図せず取れてる気づいたら寝てる頑張って編集しようと思ってるけど寝てる疲れるよな運転も自分だもんですもんね。うん。疲れるわ。こういうメンゾーン。メンゾーンが。うわ。すごい。やっとするTVっぽくなってた。確かにね。もう終わってるんだけどだって。俺はね。すするTVが終わってるけど。確かに。ようやくすすれるようになった。ごちそうさまです。どうも。米と麺すごいな。炭水化物大ブームね。すごい炭水化物。どうも。どうまだあんのか。食べる気しないわ。マジで。え？米と麺。あと1個食ったら結構だよもう。普通の人なんで。うん、なんかさ、それだって6個ぐらいですよね、6、7ぐらい、こんなすごいから
働き始めてってことで、昼ちょっと寝てみたいな。だから当時は、現場の人で8時だから、はい、早っ。7時ぐらい現場ついて、ちょっと仕事みたいな準備して、8時から朝礼やって、一回10時に行くとか。あ、そうなんですか。10時で休憩して、30分休憩って、そこから仕事始めて、10時に行って、3時に行って、みたいな。でもなんかマジ持たないよ。いやいや、でしょ。全部だから、クーラーとかないもんね。やばい。仕事追いつかないってなって、うん、どうして夏場だよ。倒れるでしょ、マジ。うん、マジで。初めて見た、その顔。何してるか全然わかんないんだよ。いや、相当きついよね。うん、日は当たんないんだけど、ああ、もうそこではない。室内だから、サウナ状態。ああ、もうこもっちゃうね。うん、なるほど。でも、家を建てる時の内装をするとか、なんかそうそう、こう壁作ったりとか。ああ、じゃあそう、もちろんクーラーついてるわけないもんね。そう、建つ前の家が。めちゃめちゃ暑い。めちゃめちゃ暑い。あ、そうだ。言ってるけど、そんなやましいことはしてないから、そんな特に。まあ確かにね。まあまあまあ。どんなとこ始める前は？始める前は半年ぐらいニートだった。自分の貯金を食い潰した。ああ。なるほど。わかんない。まあ、その時にめっちゃジローとかいつも、ニートの時かとか、まあ、その前の期間とかも、まあ、ジローめっちゃ来て、それのおかげで今がある感じはあるね。不動産やって YouTube やってみるの思わないでしょ。全然思わなかったよ。だからあそこはさ、不動産やってるってことはさ、なんか家借りるってなって相談していいと思う。あそこはマジか。それはめっちゃありがたいよ。どうもー。ラストセル TV の事務所任せて。おっ、いいところ紹介してほしい。うん、今のところ全然いいんだけど。どうも。俺の普通の家引っ越したんですって。うん、ぜひ。今事務所欲しい、そんな立てないもんね。うん、移ってあんま立てないもんね、今の事務所。そうね、うん、半年経ってないんじゃない。あ、まあ、半年くらいかな。だからキッチンの仕事すごいでしょ。あ、まっあの引っ越しの段階みたいな。全然もう誰も片付けないから、そのまんま玄関にめっちゃ段ボール積んでる。やばいよ。いつもあのサブちゃんで、うん、料理やるたびに片付けてそうね、よし、汚ねえよ。最近なんかその打ち合わせとかで来訪で来る時あるのね、うん、その時はなんかめっちゃみんな片付けるその前に。やべえっつってその前にみんな片付けて彼氏あるのかそうそうそう、その時みたいな感じでバーって片付けて普段はこれいるのか仕事中っていうか編集とか。あの時はもう寝る。日中はいるよね割と。俺はそのラーメン屋に行って帰ってきてから編集する感じだから、うん、だけどそう、今チャルゾーはあそこに住んでるから。あ、もう自宅兼。そう、もう自宅兼の住所。うーん、本棚聞いてましたね。漫画ね。ジョジョめっちゃあるんですか。そう、めっちゃある。今すげえあんだよな。うん、
今年の年末はあのハウスに呼んでくれるみたいなっていう話で、ね、鍋次郎やろうかね。鍋次郎をみんなで食う、みんなでっていうか、まあラスカさんは一鍋食うって言うけどあのさ、あれってさ、続くから楽しいじゃないの、みんなで一鍋一人でつっついてもおかしいから違うって。鍋次郎3つの持ち帰りすごいな。どうもヤバすぎるでしょ。いないだろ、そんな人。いない、見たことないわ。で、大体で4人くらいで1つの鍋持って帰るってことでしょ。3人で行っても3つ鍋持って帰るとヤバいよ。何どうなんだよ、尋常じゃないよ。ジャンル違うけど、まあでも繋がりつつあるからね。え、ご飯関係なくても簡単になんか遊びたいよ。遊びたいんかい、うん、もうさっきちょうど1000円自販機あったからね、外に。あの、1000円自販機なぜか山の隣の自販機あったから、1000円自販機。そうね、サブちゃんはかなり自由だから、マジで。あ、そうだよ、脱いで。あ、そうじゃん、やってない、アリスカで、うん、ミール大会、インアリスカやりたいよ、ちょっと、うん、そうそう、でもミールめっちゃ弱いじゃん。めっちゃ弱いめっちゃ弱いよ。そんな強くないグランツーリスモとかやった。あ、やったことないよ、グランツーリスモ。大丈夫だよ。意外です。すごい、意外食った。すげえ。こんなんだからね。すごいな、確かに。でかい。顔以上あるもんね。うん、すごい。うまかった。うまかったね。うん。すごい。いいもん見た、また。残ってる。あ、全然いいよ。いいよ。食べる感じ。うん。お願いします。待っててもらったよ。いい。盛り上がって。最初からいかない。え、ドリンクとかってさ、一人でもう、これ緩いのか、もう楽しい。いや、いいよ。うん、食べながら、みんなやっぱ楽しいよ。うん、とかね、まあ、まあ、やっててやっぱみんなで飯食ったらうまいから。うまいね。うまかった。想像中結構辛いっす。ほんと、やっぱ6キロ超えだもんね。気張んないで食べるでしょ。うん、間違いない量は。ほんと、もうガッとこう、人間で取り組むだけって気持ちの問題もあるんだよ。うん、いやこれすごいよ。想像以上にマジで量あったんだけどね。やばい。だろ、ラスカルになったら、あ、もうこれぐらいって感じなんだけど、洗いに戻ると、マジか。一応洗いが出てくることもある。すげえな、大きいなって思う。洗いが出てくる、なんだよ。使いってさ、そうだけどね。うん、オッケーオッケー。